プロジェクトは若手映画作家の発掘と育成を目的に映像産業振興機構 VIPO が2006年度より運営する人材育成事業。公募によって選ばれた監督がプロのスタッフキャストと共に 35mm フィルム撮影による30分以内の短編映画を制作する企画となっている。これまでに朝だけの中野良太、あの子覇気族の初秋紀子、トイレのピエタの松永大司、劇場版昨日何食べたの中山に泣く子ハイネーガの佐藤海磨き、君が世界の始まりの福田桃子先生、私の隣に座っていただけませんかの堀江貴大、ボーイのスータライタ、生真面目学隊のぼんやり戦争の池田あかつき、アミコの山中陽子といった監督が参加してきた。ネット FLIX では2006年度から2019年度までに制作された69本を配信。ラインナップには中野の琥珀色のキラキラ、初種のアンダーウェアアフェア、松永の男の子、中江のパーマネント、ランド、佐藤の壊れ始めてる、ヘイヘイヘイ、福田の父の結婚、堀江の花クジラ父、通貨の戦場へ、インターン、池田の化け物と女、山中の魚座同士などが並んだ。プロジェクトの作品群が一挙に配信されるのは初めての試みとなる。配信は2024年8月24日までの予定。